悟してください。覚悟してください。もう休んでいいんだ。娘はお前の元へ返してやろう。ありがとうございます。あの世へ行くお前の元へね。聖騎士が子供一人に毒殺を命じたなどと無駄な悪評を立てられるのは困るんだよね。デカ先生、エリザー先生、なやつはほっとけって。デカ先生しっかり。ここは危険だ。あいつがまたいつどこから現れるかわからねえ。そーい、また消えた。これって瞬間移動ってやつじゃね。イヒヒヒ、利口な豚さんですね。そう、私の瞬間移動の前にはどんな力も役に立ちません。何してんだ？ん？あいつをここに入れないまじない。何がまじないだよ。んなもんできもしねえくせに。果たしてそうかな。でもいいのか、この狭いバラ屋の最上階って。逃げ場はねえぜ。せめて扉くらい閉めとけよ。瞬間移動に扉は関係ねえだろ。いきなり俺たちの真ん中に出てくるかもしんねえんだぜ。残念、後ろですよ。残念、足元ですよ。ミシシ。逃げた。ああ、あばらえだけに真下まで行ったな。さっきのまじないって。入り口の床に切り込みが。透明化だろ、お前の魔力。お前が姿を消してから次の場所に現れるまでの間が。なんか気になってたんだよな。
瞬間移動で匂いの筋ができるのも変だし、つまりお前は俺たちと同じく歩いて移動してたわけだ。ってことは当然一つしかない扉から部屋に入ってくる。ついでにここなら俺もエリザベスに気を使う必要がない。前に礼など言わ団長、オイラ少しは立派始めようぜ。俺っちの勝利かね。
霊槽シャスティフォル。もう終わりです。霊槽シャスティフォル。覚悟しろ、ウラウラ。真の強者。馬が向かう先はバステ監獄だな。よっしゃ行こうぜ。なぜ君が泣くのだね。すまなかった。娘を助けたいばかりに私はセネットをお前を守ってあげたかった。私のせいで。何言ってんだよ。先生を殺したのはゴルギウスだろ。私たちがこの町に来なければ、ダナ先生は死ぬことも、聖騎士にお嬢さんを人質に取られることもなかったんですよね。そもそも、私が七つの大罪を探して、メリオダス様と会わなければ、メリオダス様がギルサンダーとの戦いで大怪我を負うことも、ゴルギウスの策略で殺されそうになることもなかったんです。エリザベスちゃん。泣きたい気持ちぐらいはわかるさ。でもお前が王国と人々を聖騎士から守りてえって思いは、涙一つや二つで折れちまう程度のもんなのか。俺はエリザベスと七つの大罪を探し、聖騎士を食い止めると決めた。たとえお前が死んでも、俺はお前との約束を果たす。人はいつか死ぬ。その思いを誰かが守り続ける限り、思いは死なねえ。思いを守ると決めたら、どれだけ血を流そうと、涙の一滴まで枯らそうと、貫き通す。それが騎士だ。もうそろそろバステ監獄に向かおうってとこかな。よくわかってんじゃねえか、豚野郎。その呼び方やめろってんだ、この豚野郎。
お疲れ様っす。が避けれるんすか。
充填完了。混色の矢。この矢が避けれるんすか。悪い。ドーンロアーロ、サイモンだ。あれ。お前こそ大丈夫か？大丈夫って、僕が？てめえダルマリーで虫をぶっ潰した後バステ監獄に突進していったんじゃねえのか？あ、そうだっけ。ディアンヌ様、こりゃ厄介な相手がいるみてえだな。本当に大丈夫か、ディアンヌ？ちょっとぼんやりしてるだけ。新世紀シロイン、ビアードファングにして七つの大罪に滅びを与えるもの。世紀シ団長、王女さんを守った。団長、みんなどこに行ったの？もはや奴らはわしの支柱じゃ。リアンヌ、いきなりお前何の真似だ。団長を返せ。ティアンヌ様、メリオダス様はここです。何寝ぼけてんだよ、デカ女。言っとくけど、聖騎士なんかに僕は負けない。あの目、完全に俺たちが見えてねえな。
オラオラ。休んでいいんだ。どうするよ。逃げるかひとまず。やっぱりそうなのかよ。やっべえぞ通行人だ。おーい、死にたくだけであんたらも逃げろ。どこに隠れた聖騎士、あんたみたいなチビは鎧ごとねじってちぎってすりつぶしてやる。助け。メリオダス様、ディアンヌ様は一体どうしてしまったんでしょうか。どうかしちゃったのは確かだな。ちょっとこのチビ頼もう。はい。あなたたちはこんなところで何を。僕たち羊飼いで牧場からの帰りなんだ。ねえ、僕たちどうなっちゃうの。心配しなくても大丈夫。あの人がきっと。お前は。わしは聖騎士ロイド、リアードファンにして七つの大罪に滅びを与える。おいデカブツ、お前か。ディアンヌに妙な技をかけたのは。っていうかディアンヌじゃん。ディアンヌを元に戻せ。まさかメリオダスまでディアンヌと同じように幻見ちまってるんじゃね。
やる。ラッシュ。カット。死ね。死ね。新作の断骨。すみません。少しでも役に立てて嬉しいです。あなたが死んでも私が一人ぼっちになったとしても王国と人々を聖騎士たちから守るって。お姉ちゃん、エリザベスちゃん、おい大丈夫か。ええ、あなたどこも怪我はない。うむ、こんな子供すら身を挺して守るとは殊勝な心がけよ。だが現実は残酷じゃ。子供が聖騎士に、今までの幻。七つの大罪もわしの前では小っ端も同然。二人を元に戻して。うわっ、やろうやろう。いやっ今頃七つの大罪も互いに殺し合って命の尽きる頃じゃ。二人を元に戻しなさい。ちょっとルイン、王女様は殺しちゃまずいんじゃない？ふん、そのくらい心得ておるわ。王女エリザベスよ、その勇気に免じて一つ教えてやろう。奴らにかけた催眠暗示の正体じゃ。それはこの石像の…あ、ない！この小娘、まさか花からそれを狙って。よくもよくもやってくれたな。そっちこそよくもやってくれたな。術が解けたか。エリザベス、お前の覚悟しっかり受け止めたぜ。無視か。先手必勝。ブレイヤー。
怪我だね。すぐ町まで連れて行かなきゃ。待ってください。私も連れて行ってください。何言ってんだよ、そんな傷で。残念だけど無理だよ。これから向かうのは敵が待ち構えてるバステ監獄だよ。そんな体で行っても何もできない。そうですよね。確かに私には力がありません。それでもメリオダス様と皆さんと共に歩んでいこうと決めたんです。約束を果たすために。泣かないんだね。僕のリュックの中に入れてあげる。でも揺れるよ。もしかしたら傷に触るかもしれない。それでもいい。おい、てめえバステの兵士だな。いや、俺はただ聖騎士様に脅されて監獄に捕まっている七つの大罪と医者の娘の居場所を知ってるな。待ってくれ、そんなこと話したら聖騎士様にどんな目に遭わされるか。聖騎士と僕らにこんな目に遭わされるのとどっちがマシ。